VTuber 用イラスト制作で気をつけるポイントということで、今回のこの講座はライブ 2D の VTuber のためのイラストですね。結構ライブ 2D 的には VTuber イラストのことを、原画っていうふうに呼んだりもするんですけど、こういう原画を描く際に必要なイラストのデータの設定ですとかフォーマットですねと書き方で押さえておいた方がライブ 2D の工程が助かるポイントや手法などを学べる講座になっております。ライブ 2D モデラーの方がね、イラストレーターの方にどういったことを伝えればいいかっていう発注時に気をつけるポイントとしても見ていただけるっていう感じになっておりますね。そもそもライブ 2D とは何かっていう説明を、ほんのちょっとだけさせていただければと思います。はい、こちらがライブ 2D のエディターの画面になります。で、ライブ 2D はイラストをね、タッチをそのままに動かせるよっていう技術ですね。イラストの原画は、ライブ 2D に取り込むための加工がしてあって、細かに素材を分けられています。視覚的に見ていただくとこういう感じでね、原画はかなりパーツごとにもうレイヤーが分かれていて、最初の原画の状態では見えていなかった場所が後からずれて見えてくることによって立体感みたいなものをつけたりとか、素材が分かれていることによってそれぞれの立体感の変形を加えたりして、立体的に見せているっていう感じになります。全部組み合わせるとこういう感じでね、最終的にトラッキングされるっていう感じになります。これを踏まえて、この元となる原画の描き方を今日は解説していくっていう感じになりますので、ライブ 2D で使用される原画は、Photoshop のデータの保存形式である PSD になりますね。PSD にすることでライブ 2D に読み込めるっていう感じになります。で、中でも読み込めることが公式にね、動作保証されているのは、この Adobe Photoshop で保存されたものと、あとは Clip Studio Paint と作成された PSD ですね。で、PSD の設定のについてですね、もう書き始める前に押さえておきたいところなんですけど、まずはファイルメニューのイメージからモードで見ていただけますけど、こちらにカラーモードっていうのとカラーチャンネルっていうのを選べるようになってるんですよね。基本的にこの今チェックがついてある RGB カラーっていうのと8ビットチャンネルっていうのがライブ 2D に対応しているデータになります。グレースケールだとモノトーンの灰色とか白、灰色、黒みたいな色でのデータになるんですけど、これになっていると正しく読み込めないので、漫画のキャラクターだから白黒で書かれているデータだよっていう時にもちゃんと RGB にしておく必要がありますね。これでね、データの設定ができたら次にラフをじゃあいよいよ書いていこうと思うんですけど、その前に把握しておきたいこととして、モデリングしやすい原画の要素っていうのがあります。で、一つはこのホタルちゃんの通りですね、キャラクターが正面向きの原画っていうことと、二つ目が目とか耳、腕などの部位がキャンバスに対して左右対称の位置にある、この右腕の動きとかですね、こういったものを全部作って動けるようにした後、ライブ 2D 上でね、これをコピーして反転っていうことができるようになるので、大幅にね、作業の時間を削減することができます。表情についてですね、目については自然な表情の目の開け方で描いていただいて、ライブ 2D に取り込んでから喜怒哀楽の表情はつける感じになります。なので取り込んでからね、この目を見開いたりとか、ちょっと半面の表情をしたりとか、こちらで調整できますね。原画をじゃあいよいよ描いていくときに、どこを気をつけた方がいいよっていうポイントですね。やっぱり一番わかりやすい部分としては、この前髪とか、目っていう感じで部位ごとに分けてあるんですけど、これが線画自体も分かれていまして、線画もうこの前髪だけの線画、これだけでもうレイヤーを分けているっていう感じですね。ライブ 2D の場合はこのフォルダーでまとめた塊として動かしたいっていう感じになるので、もう線画もなるべく分けて書いていただいた方がすごく助かるっていう感じにはなりますね。ホタルちゃんでいうと、この頬の赤らみっていうのがありますよね。例えばこの頬の赤らみがかなり大きい場合ですね、この顔の輪郭ですね、これがもし完全に一つに統合されちゃってた場合、想像していただくと良いかなと思うんですけど、この頬がこの線の上に乗っちゃいますよね、こういう感じで、というのがあるので、こういうのを防ぎたい場合にはやっぱり頬の上に線のレイヤーを持ってきて、ライブ 2D 上でもこういう風に挟み込んであげるような、例えばこのキャラクターはデジタルな、画面をウィーンって出してここで見るよみたいな、こういう素材をね、作ったりとかすることがあると思うんですよね。で、こういう場合ってこのキャラクターの手前にこれを配置して、透けさせるっていうようなことをすると思うんですけど、これはフォルダのまとめ方によって色味が変わってしまうケースっていう感じになります。それは困りますね。この上の方を最終的に結合するとこういう感じで色が変わっちゃうんですよね。で、これは調整がされていて、正しい調整をしておくと結合しても色が変わらない。次にこうなってると困っちゃうこともあるよっていうポイントもご紹介させていただければと思うんですけど、上から1枚の上酸や下酸レイヤーで影やハイライトを広範囲に細かく描き込まない。例えばどういったことかっていうと、この調整レイヤーっていうのが今用意してきました。これをオンにすると、
こういう感じの見た目になります。でこのレイヤーは、加算になっていて、まあ、ホタルちゃんの形にこうマスクをかけて、まあ、こういう感じで描き終わった最後に色味を調整するつもりでこうやって描くっていう方も結構いらっしゃるんじゃないかなと思うんですよね。なんですけど、まあ、こういったものがあるとモデラー的にはですね、その後どういう作業をするかというと、この前髪とか横髪とか細かく分かれていくので、これ一個一個にこの調整レイヤーを全部コピーして複製していかないといけなくなりますね。